昆布をこれで回収します。回収した昆布はこんな風に流れてきます。この9個目が揃うと、皆さんクリエイトモッドって知ってますか？クリエイトモッドはいわゆる工業系モッドの一つなんですけど、なんといってもこの動き、こういった歯車とか、とにかくいろんなものを動かせる、いろんなものを自動化できるモッドなんですよね。もう男のロマンが溢れまくってる。これからね、このクリエイトモッドとその他何個かのモッドを使ってマインクラフトのありとあらゆるものを自動化していこうかなって思ってます。どちらかというと効率重視じゃなくて、ロマンより見ていてなんかいいなみたいなものを作っていこうと思います。それでね、この目の前に見えてるこいつは乾燥の昆布製造機です。バニラでやるともっとコンパクトに収まるし、クリエイトモッド使ってもっとコンパクトに収まるんですけど、あえてね、あえてこんなごちゃごちゃさせてます。あと俺の知識が足りてないだけかもしれないではちょっと見ていきましょう。まずこれだね、これがメインかな。昆布収穫機です。昆布ないからな、ちょっと昆布生やそうか一旦。さあ、こんな感じで適当に昆布生やしました。じゃあちょっと稼働させてみましょうか。家の中に入ろう。さあ行きますよ。昆布をこれで回収します。さあ回収されると、回収した昆布はここからこんな風に流れてきます。すっげえスローだけど本当はもっとガーガー流してもいいんだけどね。そしてここで乾燥した昆布にします。その乾燥した昆布をこの子がこのように運びます。さあこの9個目、この9個目が揃うと、さあ乾燥昆布流れていって、このチェストに入っていくんですね。そしてこのかまどの燃料がなくなったら、この後ろからどんどん流れていくと。完全自給自足、自給自足の乾燥昆布自動化製造工場です。電源はこの水車使ってます。水車が回転して昆布収穫機も回してるし、ベルトコンベヤたちも回してるって感じだね。この壁の歯車めっちゃかっこよくない？これ本当はこんないらないけど、あえてつけてる。屋内の装飾センスなさすぎて、とりあえずごちゃごちゃさせていたねっていう感じ。こんな感じでマインクラフトのありとあらゆるものを自動化させて、このワールドをね、とんでもないもう未来都市にしていこうかなと思ってるんで、ぜひチャンネル登録してね、俺の街の発展とこのまだ何もない建築センス建築センスが上がっていくところもね、ぜひ見届けてください。以上、次は牛乳自動製造機作ります。というかもう作ってるんで、次回あげます。ということでよろしくお願いします。